1日前に同期が何をしてたかなって遡ってみたら、童貞卒業配信だとか、今から同時視聴し童貞卒業配信を電源で同時視聴する、嫌すぎ。お金払ってまで見たくないよ。デビュー記念日なのに2134日ってはじきの卒業の記念の日みたいになっちゃって。正直呆れてますでね、まあ、1日前ちょっとエルはあの木盛り中だったんですけど、まあ、1日前に同期が何をしてたかなって遡ってみたら、童貞卒業配信だとかね、もうふざけたことを。本当に終わりです。終わり。運営に記念しろって言ってる場合じゃない。もう同期がそんなんだから、うん、同期がそれじゃもうダメだよ、もう、うん、終わりだびっくりしちゃった。終わったよ、もう。ああはじきとピューロランド行かないか。え、何ピューロランド行かないかって。え、そういう流れがあったの。もうエルさ、あのもう一般通りすがりリスナーだからさ、おもろいところだけ見てもう閉じちゃったんだよね一番面白いなんか女の子が俺の膝にまたがってとか、そこしか聞いてないからさ、うん、元配信ちゃんと見てないんだけど、そういう流れがあったの。ピューロランド、ピューロ行ったらしいよ。え、そうなの。何ピューロ行ったの。え、どう関係ある。そんなさ、そんなのと一緒にしないでよ一人でピューロ行ったらしい。え、あの配信でその話してたの。本題そっちやぞ。もう遅いよ、本題。実はピューロに行ったのが本題でしたとか言うのいや違うでしょ。あー、そうなんだ。ピューロランド行ってたの。もう今から同時視聴しはじきの童貞卒業配信を電源で同時視聴する、嫌すぎお金払ってまで見たくないよ、そんな俺らだって一個の大事な同時視聴枠をそんなはじきの卒業使いたくないよ。いやもうね、びっくりいやもうなんか、いや、てかこの久しぶりの配信の導入がこれっていうねいやだって放っておけないでしょ、はじきの卒業配信。放っておけないよ、あれに触れないまま久しぶりの配信できないって。うん放っておいてやれいや、同期としてほっとけないね、あれは。面白いわ。いや、なんかもうね、え、だってさ、はじきさ、大学生でしょ。なんかすごいおじさんみたいな話し方してるなんか、乗っかってきてですねおじさんのレポ配信が聞きたいんじゃないんだよ、別に。なんか思ってた童貞卒業のなんか感じじゃなかったって思って、なんか漫画の見すぎかな。なんかさ、もうちょっとさ、フレッシュな反応を期待してたんだよね、やっぱりみたいな。なんか興奮冷めやらぬみたいな、もうなんな感じなんやねみたいな。いやもう俺びっくりしてさみたいな、なんか突然音楽が流れ出してみたいな、そんなさ、あのテンション高めな感じで話すのかなって思ったらさ、いやー、急になんか音楽が流れ始めてミラーボールが回ってたんですよ。それでなんかね、あの膝の上に女性の方がね、あの大きなもの2つつけたお姉さんが乗っかってきてねおじちゃんじゃん、やだいやー、もうあの配信見た後はじきの 3D お披露目の死神見て、もう消化しよう口直しみたいな感じ
あー面白い。リアタイしたかった。次会った時なんて声かける次会った時いつになるかな。次会う時一期生の間でも話題になったりしました。でも昨日の今日の話だし、一期生サーバーって別にそんなね頻繁に動くことないんだよね。最近どうみたいな、なんかコラボ前とかコラボに向いてそうなゲームがある時にディスコードサーバーが動くみたいな感じだから、雑談とかないんだよね。院長はリツイートしてたあ、でもエルもリアタイしてたらリツイートしてただろうな。今急にリツイートしたらねびっくりしちゃうからね。エリル機内服処分してる。うん、気が向いた時に。あ、2434日目おめでとう。あ、ジブハチくんだ。ジブハチくんもおめでとうだよ。一期生みんなおめでとうだからね。ジブハチくんもおめだよ。ジブハチくん、エル3日ぶりぐらいにさ配信したけど、今日実盛りに帰省しててさ、久しぶりにした配信の導入はじきだったよ。やっぱ話題になっちゃったよ。話題にせざるを得なかったからね。そうだよ、デビュー記念日なのに2134日ってはじきの卒業の記念の日みたいになっちゃって、話題にしないでいや、スルーできないもんだって。ほっとけない、気になっちゃうもん。はじめの初めていやおめでとう、満を持してね。はじきおめでとうそんなしみし次1期生のコラボだかなんだか集まる時がはじあれ楽しみだよ。ダメなんだよ、やっぱめちゃくちゃ編集するならあり、エレル彼氏オーディションでなんかバチェラーみたいに、東京都在住の丸々です、普段は不動産会社を経営しています。今回、エルさんの募集を見て今しかないと思って応募させてもらいました。キャッチボールしてる動画とか流して、動画編集必要やっぱり。前回のエルロレッテジャパンはエル彼氏オーディションとつまちとかおまし誰が来てくれるんだよ、そんな地獄みたいな